後ろからね、めっちゃ迫ってきてたんよ。忍び足で。意味がちょっと意味じゃないよ。お姉ちゃんさっき遊ぼうと思ったんだけど。捕まえたら。やばいやばい。あ、来ちゃった来ちゃった。君じゃないよ。君ちょっと別の部屋行こう。先に姉ちゃんはちょっと待っててください。いいねー。すごいねー。もうすごい楽しみでしょうがないんだ。あ、使った。持ってかないで。持ってかないでよ。猫いるね。ここでむしゃむしゃ食べてる。あ、ダメダメ。ちょうだい。ちょうだい。はい、はい、ください。あ。はよいかんかい。
すぎでしょ。すごい。ジャンプ力増したね。すごいね。どうしたの？パパに言うんじゃないそれ。ママに言うの。ほら、ママさんご飯だって。ほい。ご飯欲しい人？じゃあ吸ってこようかな。うん。お待たせね。はい、大丈夫。ラマ？ラマ？いいよ。